はい、どうもこんにちは。システム東京の北川です。どっちか、どっち、はい、近藤です。はい、星見です。はい、ちょうど今、無知研の3回コース終わったところなんですけど、はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様でした。ということで、報告ってことで、あの、そうですね、そう、全日本ブラジル柔術、なんだっけ、JBJJF の、あの、全日本ノーギーオープンで、あの、チャオビマスター4フェザーのカテゴリーで優勝しました。うわー、ありがとうございます。ありがとうございます。すごーい。本当、今回は、あの、まず体重がね、そうですね、やばかった。いや、10日間で10日間で6キロ。ちょっと体を、ちょっと、なんていうか、ちょっと筋肉をつけようと思って、で、筋トレをして、しかもその時にクレアチンっていう、はい、だからその筋トレの効率を上げるサプリを飲みながらやってて、はい、で、それって体重が増えるんですよ、筋肉の中に、あの、水を溜め込むやつだから、はい、で、それを、あの、3週間ぐらい前にやめてたんだけど、はい、その効果が落ちてね、いよいよ減量しようかと思ってたら、あの、結構な72キロとかあって、おで、農技の場合は、あの、ウェア込みで67.5キロにしないといけない。そうですね、そうですね、だからウェアの分、ウェアが大体仮に 0.5 キロだとして、考えると66キロ台まで持っていかないといけない、はい、66.9 ぐらいはいっとかないと。そうですね、怖いですね。そう、風呂上がりに測った状態で、で、それに 72.1 だったから、やっぱりさすがに、うん、だから大体67まで落とすとして、その時点で5キロ超だったわけです、はい、で、それに気づいたのが、あの、2週間前ぐらいで。もっと早く気づいてます。54キロやばいですね。いや、でも途中までもう全然体重落ちなくて、はいはい、怖っ、もうクリアチンやべえ、はい、すごいですね。やべえ、もうだから2週間ほとんど、だから塩分、うん、まずは要は減量は水抜く作業だから、はい、だから、水を溜め込む塩分を落としていかなきゃいけないわけですよ。そうですね、だから10日ぐらい前から塩分を欲しにして、はい、で、あの、トマト缶とかずっと食べてた。あ、トマト缶、うん、トマトはすごいカリウムいっぱいだから、うんうん、そうですね、水を出す、水を出すことがあるんですからね。1日1回トマト缶をに開けて、なんか中にちょっと肉とか入れて、肉とか、あの、なんかシーフードミックスとか入れて、はい、っていうのを1日1回食べるっていう。そんな大変なのに。そんなのに、あとプロテイン、あと昼間にプロテインだね、うん、それとプロテインのみ、うん、のみ、あと水いっぱい飲んで仕事して、うん、そして演技の、そうですね、お稽古、お稽古、演技の稽古をして、なんかね、うん、このおたげで、おたげとかもやらせて、おたげを覚えてあったの、演技の稽古でね、そう、オタクの役をやるっていう、まあ、エチュードがあって、そこでね、おたげをなかなかですね、そうそう、ハヤテさんで、ね、ハヤテさん、俺、奈良下さん3人のおたげをやるっていう、カオルがあった。で、そのおたげにしてすごい大変な後に、うん、アクションの練習がね、うん、あって、もう私と会った時には、うん、北川先生もげっそりしてる。げっそりそれはなりますよね、塩抜きで。そうなんだ、その寝てやってたら、で、糖質もあんま取ってないから、はいはいはい、ちょっとはそのトマト缶の中にオートミールちょっと入れて、はい、で、それちょっと糖質補充、うん、で、ちょっとしんどい時には羊羹食べるみたいな、羊羹と食べたわけ、無理そんなの。その間も練習量をね、そうですね、普通に、いやー、すごいわ、すごい。で、それでずっとで水全然体重減らないから、はい、うんうん、まあ、水飲む量を増やして、はい、で水を飲む、いっぱい飲むのを2日前ぐらいにやったの、うんうん、バンって、そうすると水が一気に抜けていくから、はい、そうするとシューッと体調していって、それまでずっと72キロからだいたい少しずつ70キロぐらいになってたのが、はい、一気に66.3kg ぐらいスコーンと落ちちゃって、具合悪くなりませんか？あ、でもね、フラフラする、そうですよね、フラフラする、フラフラする、で、やばい、で、結構落としすぎて、で、その後、それが前日の朝ぐらいだったから、はい、ちょっと食べた、
うん、でそれであの、まあ、ちょっと、うんうん、でちょっと、ね、多めに減らしてでそのちょっと、ね、余裕の分を炭水化物取るんですよ、うんうんうん、カーブロイドに移って、はいはいはい、そんで筋肉の中にグリコーゲン入れて動けるようにするっていう、要は、うんうん、減量でうまくいかない時はその体の中の糖分が減りすぎて、はい、エネルギーもなくなっちゃうと良くないから、うんうんうん、だからちょっと多めに減らして、はい、その分炭水化物入れるっていうことを俺はやるんだけど、はい、で次の日もその引き続き水が抜けてったからさらに体重落ちてね、やばい66キロぐらいまで、多分最低65キロ台まで行ってたと思う。あ、でそれでだからその最だから瞬間性で風速的に7キロぐらい落ちてるんです。うわ、すごい、ね、当日計量ですからね。でそれで試合の日の朝に、あ、やっぱ落としすぎたんだで気がついて、そこからほらこういうチューってやる、はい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 、ゼリー型のドライブゼリーあるじゃないですか。それとスポーツドリンク飲んだら、めちゃくちゃ体調良くなって。なんかね、減量してエネルギーなくなってくると、俺の場合足が動かなくなってくるんですよ。階段登るのがしんどくなって、もう階段1回分登るのも、もうなんかもうすっごい疲れるんだけど、で、朝そういう状態だったのが、そのロイヤルゼリーでスポーツドリンク飲んだら、もう羽が生えるようになってきて、軽くなった。そう、ブワーッと駆け上がれるぐらい。あ、よかった。それで試合。あ、よかった。超良かった。だからほら、グラップラーバキで、試合前のバキが、はい、気の抜けたコーラ飲むと、ね、そうするとブワーッとなると、あるじゃん。まさにあれ状態。なんか白川先生の YouTube で見たな。そういう感じ。へぇー。あれで、まあ試合2試合やってね。本当は3試合なんだけど、1試合シードだったから、俺。シード。シード ?1 試合少なかったんだっけね。6人。あ、6人。全部6人。いや、すごい。でもまあ試合がまあ結構みんな結構対戦したことある人もいて、はい、その中には俺がかつて三角締めで一本負けをしたやつが2人入ってて、おおリベンジ、リベンジですね。因縁の間ではちょいちょいで因縁、うん、全部倒してやるすごい、うん、そう、いや無理、そんなもうお腹はすくわ、喉は乾くわ、すごい、それで戦うなんてない。そうですね。頑張りましたね。まあ、試合の展開としてはね、非常にしょっぱいです。しょっぱいですか。しょっぱい。もうね、ものすごいもう動きのない。もうどう早送りしても3倍速で見てもね、展開分かるぐらい動きがない。ずっと抑え合うって感じですか。うん、で1試合目は、ちょっとあんまり喋ってもあれだから、ね。はい。こうでしょ。まあ、この間も自分でこうやって、あるよね。でまあ、まあ始まりました。で最初はこっちの人が下を、俺が今引っ込まれるって形になって、でハーフガードで反対側がいた、反対側がいた、そうそう、そっちのハーフガードで持って、だからこの一人目が相手もめちゃくちゃ強くしてたから、でおそらくディープハーフっていうのを使う人で、俺の前田さんに潜り込んでこうやってひっくり返すとやってくるような、こういうのを狙ってくる攻め方もしてきたわけですよ。あ、だからあ、それ来るなって思ったから、もうここで頭を突っ込んで止めて、もうちょっとこっちの方がいいから、こうやって頭でこう相手が攻めてくるのを止めて、こうやってでこれで足を切ろうっつって、うん、いやスクロールした足を切ろうとしたんだけど、めちゃくちゃ足が強くて切れなくて、うん、どうして切れないと思ってたら、この手を下から木村を狙ってきたわけですよ。こっちですね。そうそう、こういう、うん、今度こういう関節技を狙ってきて、うん、でこのまま近藤さんがこの手を上にして起き上がると、こういうふうにひっくり返ると、うん、また上部ひっくり返すっていう、うん、そういう攻撃があって、うん、まあ、木村のスイープを狙われ、明らかに狙ってきて、それはすごいプレッシャーだったから、うん、だから、あ、ちょっと、絶対これ離さないっつって、離さないって決めて、これ今、俺はこっちの手をつないでるの、これを絶対離さないって決めて、うん、ほんで、こう、でもこうやって、プレッシャーかけたら、相手手離してくれたから、こういう、まあ、ピタチハーフっていう形だったんですよ。ずっとこのまま。展開が。で、ここまで来ると、アドバ
っていう点数に満たない惜しいポイントみたいなのが入るわけですよ。うん、でこれでこうやって本当は足を抜きたかったんだけど、こういうのが足を、はいはい、この足を、はい、だけどね、下の人は何せ強いから、はあ、ちょっとでも気がつくようなものなら、なんかこう、なんか腰の例えばブレッキしたりして、あ、なるほど、こういうひっくり返し使ったとかされそうな雰囲気だったから、はあ、もう必死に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 ブリッジをもうさせず、うん、だからもうそういう塩漬けにして塩漬けにして、ほんで、なんでわかる？すごいアドバン、うん、アドバンさん本当にしょっぱい、しょっぱい、しょっぱい、いや、試合としては正しいです、正しい。いや2試合目は、あ、2試合目、2試合目それは一緒だったんだけど、その相手もちょうど苦手なタイプで めちゃくちゃね、体がね、縮まるんですよ、うん、柔らかい、変に柔らかいですよね、この人かちょっと憂鬱だな、うん、でそっちで俺は先にこう下を取るっていう、まあ、下に行った方が充実の場合、展開を作りやすいから、うん、下に入って、で、尊敬ベースで耐えてきたから、うん、それがあれこれ、こう、この辺に入ったり、うん、こうやって足、足ね、こっちの足ね、そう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 、こうやってこっちの足ね、ここ足を動かしてなんだりして、はい、でそれで両手つかんでこんな感じでクローズガードに入れました、うん、でそこからもう相手のことを攻めようと思って、で俺はここからこうトップロックっていうこういう形に固めて、そこからこういう十字を狙ったりっていうことが、うん、まあ好きなのでその形にしたんだけど、このこっち側の肘を引いてもらって、そうそう、こういう形になったんですね。そうするとね、本当はこれ、ね、これで三角を狙いたいんだけど、これでなおかつね、この手で俺の手をかかる感じになってたの。そっちだ。両手で持って俺の、そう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 。これで、ね、本当はこの手を、うん、そうそう、こっちの手を押し込んで三角自分にしたいところもできないし、伸ばせないし、うん、じゃあこの手を取ってちょっと外してもらって、こういう風な腕固めをしたんだけど、うん、それも全部こうやって。うん、固められちゃって、一応こっちの方がプレッシャーかけて、相手を苦しめてるから、一応こっちの方が締めてるんだけど、向こうは防戦一方なんだけど、もう何もできない、何もできない、何もできないって言って、相手が立ってきて、俺の腰にダメージ当たるわけですよ、こうやって潰してきて、腰が痛い、腰が痛いと思いながら、このまま腕も取れないよ、足も、腰も痛いよって、耐えに耐えに、で耐えて、まあ、4分ぐらい耐えて4分そう、このまま4分、カップラーメン伸びきちゃうよそうそう、もう腰爆発しようと思うで、このままもう早く終わんねえから、あと2分もあるよみたいな、うん、で、そんな感じで、あ、そういう、で両方とも塩漬けですよ、うん、だけど、まあ、ね、そうですね、試合としてはね、うん、だから こっちだとアドバンスも取れない、アドバンスすら取れないんだけど、うん、一応攻めてるという判定なされて、リフティー判定で勝ちましたっていう、はい、だから内容的にはもうクソみたいな言っちゃった、うん、もう相手が強かった、相手が強かったんで、うん、もう本当にクソみたいな内容で、まあでももうチャオビクロービンだとそれ僅差ですよね、うんうん、ポイントじゃなくてもアドバンとかファン多いですからね、まあ、でも本当にルールを活用するっていう、はい、だから俺はもうルールを活用して勝ちゃいいんだっていう心がどっかにあって、実際それをそういうふうにやってるから、ね、ね、だからまずルールを熟知するってことがありますからね、そうそうそう、さっきのトップロックとか、まあ、どうものキムさんと一緒に、はいはいはい、ジョン・ダラハーっていうのをいいことに進めてもらって、はい、でキムさんとか桑島さんっていうインストラクターがね、うん、ジョン・ダラハーでめちゃくちゃ上手くなったりしたから、うん、その辺ちょっと研究したりして、やったりして、あともフォトスタジオで西林さんとかもお世話になってるし、ね、あとも普通に普段農機の練習週1回ぐらいしかやらないんで、うん、ほとんど道着の練習しかしない、うん、だからいや、まあ、パトスタジオでちゃんと、はい、道着の練習基礎、うん、はい、大工さんの作ったカリキュラムもすごいいいから、うん、まあ、その辺きっちりやって、あとは、まあ、だけど週1回のグラップリングも中村慶太郎さんのところで、そうですね、プロのグラップラーたちでやってるから選手連ですからね、そう普通にメンツやばいですからね、うん、だからそこで圧力とかに慣れてたから、まあ、なんとか、まあ、だから本当皆さんのおかげですっていう感じで、
にしちゃしょっぱいないで、悔いが残るんですが、まあ勝ちは勝ちだっていう、はい、そうです、はい、ありがとうございます。ということでね、まあシステムはもう本当にね、そういうルールとか武器とかを、ルールとかを全部自分の武器にしちゃうっていうことか、うん、あとまあ腰が死にそうになっても呼吸で耐えながら、こらえながらちゃんと最後に耐え抜くとかね、はいはい、あとはまあなかなか怪我しないですし、でずっと充実もできてるというのはやっぱりシステムのおかげだったりしますので、そうですね、本当にみんなに支えられてね、うん、あるんでね、まあ、本当に、応援とかね、していただきありがとうございますという感じです。おめでとうございます。ありがとうございます。